皆さんこんにちは、メディテラスのタッカーです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日は癒しと人生の質を高めるお話です。ぜひ最後までお付き合いください。さて皆さん、丸活、何々活動の活というのを聞いたことがありますでしょうか。最近いろんな何活というのがどんどん言葉として生まれてきます。そこで今日はおすすめの何々活というのを7つご紹介したいと思います。どれも癒されるものですので、ぜひ実践していただければと思います。さて早速一つ目は涙活です。これは涙の活動の活と書いて涙活と言います。皆さん最近泣きましたか？この泣くっていうこと大事です。もしかしたらもうかれこれ何年も泣いてないっていう人いるかもしれません。なぜ癒しとして大事なのかと言いますと、人は涙を流すと自律神経のバランスが取れてストレスが緩和されると言われています。なのでたまには涙を流すこともいいと思います。泣くっていうのは悲しみを連想されてしまいますので、なかなか入りにくいかもしれませんが、悲しみの涙だけが涙ではありません。嬉しい涙もあります。なんとなく涙が出てくることもあります。この涙は感情の解放です。普段私たちよく感情を押し殺して生きていますけれども、それを解放させてあげること、これが涙活です。どうしたら泣けますかということは人それぞれかもしれませんが、その対象はそれぞれかもしれませんが、何かに没入するときにこの感情が揺さぶられて涙に変わることが多いと思います。映画を見たりドラマを見たり、また動画を見たりしているときに感情移入をしていくときがこの没入をしているときです。何かに深く集中して感じていると涙が出てくることあるかもしれません。それがあなたの様々なストレスを押し流してくれるものになると思います。まず一つ目、この涙活ですね。泣いていいんですよっていうことをご紹介させていただきました。そして二つ目は、これは有名ですが朝活です。朝の時間を有効活用するっていうことです。朝はまさしく毎日訪れますので、この朝の習慣、モーニングルーティンに何を取り入れるかってとても大事です。なかなか早起き苦手っていう方もいらっしゃると思いますが、何かやることがあると起きることできますので、ポイントは朝やるべきことを事前に決めておくっていうことです。明日はこれしようとか、またルーティンでこれをしようとか、別に何か一生懸命勉強したり何かをするってわけではなく、癒しの何かでも全然構いません。そうした朝の時間、自分のためになる時間を作ることで、やはりそれそのものが癒しの時間になっていきます。そして3つ目は、この朝の反対の夜活です。まあこれは夕活っていう人もいます。仕事が終わった後などに何かをすることです。そのまま、まあ飲み会に行ってしまうのではなく、癒しや自己啓発のための時間を使うということです。これもやはり幸福度上がります。やはり何か生産的なことをし続けると、自分なりのモチベーション非常に高まります。また夜は睡眠に入っていくためにもとても重要です。深い眠りのために夜どのように過ごすのか、大体の計画を立てて何時ぐらいから眠れるモードに入っていくとか、だんだんと自分の自律神経のバランスをとっていって副交感神経を優位にしていくことです。また夜もですね、どちらかというと食後が夜っていう言い方しますけれども、この時間も何時間か時間があります。この時間もどのように活用するかで、いろんなことをすることができます。
これも朝と同様に夜やることも決めておくことが大切です。そして4つ目は温活です。これは温めると書いて温活、文字通り体を温める活動です。また温泉に行く温活もあったり、お風呂に入ることも温活です。この体を温めるのはやはり癒しの基本です。冷えているとどうしてもポジティブになれなくなったりしてしまいます。また運動などをして体を温めるのももしかしたらこの温活に入るかもしれません。運動して心拍数が上がると幸福度が上がるというデータもあります。困ったらちょっと体を動かして少し心拍数を上げてみる、ストレッチをしたりその場で運動したりしてみて体を温める、それだけでも悩みが消えることもあります。そして5番目はサ活というサウナです。これも近年流行っていて、サウナは非常にデトックスにいいとされています。まあ涙と同じくですね、最近汗かいてますか？この汗かくことも大事です。汗をかいて老廃物を除去していくと体も頭も非常にすっきりしていきます。またこのサウナも自律神経を整えるのにいいと言われています。そして6つ目は冥活という、これは瞑想です。まあ、ぜひこれも習慣として取り入れていただきたいんですが、なぜかというと瞑想もとても癒されますし、自己肯定感や QOL が上がります。人は困った時、悩みになった時、ストレスの時、何かに依存しがちです。それが食べ物だったりアルコールだったりカフェインだったり、また漫画やドラマということもあります。これはいかに考えない時間を作るかでストレスをコントロールしているということです。ですが瞑想を取り入れていくと、それさえもいらなくなって、何もいらなくなるのが瞑想です。何に依存する必要もなく、何も必要ではなく癒される。まあ形的には座って目をつぶって息するだけですので、お金は全くかかりません。この癒しの冥活、これも取り入れてほしいと思います。さらに7つ目は健康のための活動として、筋活、腸活、美活ということです。やはり癒しのためには自分自身の体整えていくこととても大事です。健康のための活動大事です。仏教でもよく色心不二という言い方がありまして、心と体はつながっていると言われています。体が弱ってしまうと気持ちも弱ってしまいますし、心が元気だと体も元気になってきたりします。ですのでこのつながっている心と体、両面から癒していく必要があります。まあ、菌活も最近よく言われていて、乳酸菌とかビフィズス菌とかいろいろな菌の種類で腸内環境を良くして善玉菌を増やしていく、これが体の免疫力も強化していくと言われています。また腸活はデトックスと関係しています。腸活は腸を活性化するという腸活ですが、この腸は第二の脳とも言われているぐらい精密にできています。まあ、何かを食べるとお腹痛くなることっていうのがすぐ起きてくるぐらい精密です。それだけ腸は体のことをよく知っているということだと思います。自分の腸の具合と相談して摂るべき食べ物などを決めていくと、それだけ体に優しい食事をすることができます。さらに美活っていうのは自分自身の美しさを保つ、また磨きをかける活動です。よくスキンケアとか言われているかと思いますが、まあ、運動やストレッチもそうかもしれません。また人の生活習慣とかストレス度合いっていうのは肌に現れますので、スキンケアも大事だと思います。またストレスがなくなっていくと肌も良くなっていくと言われています。
それで瞑想している人は肌がきれいになっていきます。以上、まずは7つの丸活という癒しの活動をご紹介しました。この7つ、実は私も実践しております。まず1つ目の涙活ですが、これは定期的に感動するドラマとか映画を見るようにしています。あと音楽もそうです。そうした時、一人になって涙を流すことで心が洗われていくような感じもします。さらに2つ目の朝活も実践しています。これは近くのフィットネスに行ったりして体を動かしています。そして夜活もしています。一つは睡眠のための時間を逆算してなるべく深い睡眠に入るような活動をしていますが、もう一つにはこうした配信は毎日していますので、朝昼夜と時間や場所を区切ってこの作業をするとか分けていまして、主に編集とかは夜にやることが多いかもしれません。そして温活もしてます。温泉に入る温活もしますし、お風呂には毎日入っていますし、体温めるって本当に大事だと思います。これから夏暑くなってくるときに冷たいものばかりを飲むようになるとまた体を壊しますので、なるべく常温か少し温めたものを飲むようにしています。また5番目の作活もですね、これ、多い時で週に3回ぐらいサウナに行っています。そんなにサウナマニアではないんですが、とてもすっきりするので続けています。また冥活という瞑想はもちろん毎日取り組んでいます。これは体を洗い流すシャワーみたいな感じで、心の汚れもそのままにしておくとどんどん汚くなってしまうので、毎日洗い流すつもりで瞑想をしています。自分の気持ちの中に何かマイナスなものを溜め込まないようにしています。あとは最後、健康のための活動、筋活、腸活、美活も一応しています。毎日何かしらのいい菌を取るようにしていますのと、腸活、これはもうオリゴ糖とかですかね、非常にデトックスに効果があると思います。あと美活のスキンケアもしていまして、結構敏感肌なので、こう合うものと合わないものっていうのが出てくるので、なるべく合うものを見つけてこれも毎日しています。はい、今日は丸活ということで癒しの活動7選をお伝えしました。あと何活っていうのは他にもたくさんあって、番外編として、例えば婚活もそうですし、就活っていうのも就職活動もあれば、終わりの活という書く就活もあります。これは身辺整理などをしていくものですし、私も何人か見取ったことはありますが、やることとっても多いです。また晩年家族との関係をどのようにしていくかとか、とても大事な問題もこの中に入っています。あとはポイ活っていうのもあります。これはポイントを貯める活動です。いろんな活動どんどん増えてきますね。今日は癒しの活動として7つの方法をご紹介させていただきました。ぜひどれかまたは複数実践していただきますと、きっと癒しの時間がもたらされると思います。以上、参考になれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。